よっしゃ、来たぜ。バンダイ SH フィギュアーツゲーマーバースサイクロプスの紹介。これゲーマーバースとはいうものの、実質フィギュアーツのジムリサイクですよね。いや、いい時代だ。では開けていこうというか、ちょっと待ってよ。これゲーマーバースのロゴ、マーベルレジェンドでもこれ使われてなかったでしたっけ？これ使われてましたよね。どういうことや？これということはよ、日米で上の方でゴニョゴニョやってんちゃうんか。これややもすればカプコンも裏でやめとこうな。ここはそっとしておこうな。よし、では開けていくぜ。よいしょ、出てこいオプティックブラストと。おーし、そう、なんかおいサイク、お前すんげえバルクしてんな。おい、すげえな。よし、ではね、中身の方をすべて取り出していく。はい、では取り出しまして、早速ね、大きさの方からいきたいと思うんですけども、センチで言うとだいたいですね15センチぐらいですね。では違うメーカーのサイクロプスと並べてみる。左にあるのがハズブロマーベルレジェンド X メン97アニメのサイクロプス、右にあるのがマフェックスのサイク。こうやって並べてみると三者三様でどれもいいですね。で、遊びやすさで言えば断然マーベルレジェンド。破損気にせずガンガン動かして遊べる。限度はありますけどもね。でね、個人的に3体の中でこのマフェックスのプロポーションが一番好きですね。でもこれちょっと昔のマフェックスなんで関節とかちょっと緩いし、ガンガン遊ぶには強度が不安なのでね、あまり出していないですね。もっぱらこいつで遊んでいますよ。やはりこの並びはやっておかないとね。左がフィギュアーツの竜、右がストームアリーナのアルファ竜。この並びがやっぱ最高ですね。この思い共有できる人たくさんいらっしゃいますよね。ゲームの再現が高クオリティの6インチフィギュアでついに可能に。俺のアメコミ人生の幕を開けさせてくれた罪深きこの2人、最高です。ゲーマーバースということでマフェックスの白ストームと並べてみた。ブルーチームとゴールドチームそれぞれリーダー同士、結構いいサイズ感ですね。ではさらにサイクロプスの息子であるネイさんと並べてみよう。こちらはマーベルレジェンドですね。確かゲームでの共演はなかったですよね。マーベルのキャラ設定なんかわからない当時、この2人は竜と剣のような関係性と勝手に思っていた。マーベルレジェンドのマキシマムハルクと並べるとこんな感じ。ではいろんなマーベルレジェンドのゲーマーバースのキャラクターたちと並べてみよう。まずこちらはウルヴァリン。しつこくて申し訳ないんですけど、ウルヴァリンやっぱりちょっと大きいかな。これはサイズ合わないですね。メーカー違うんでそんなこと言ってもせんないこと。いつものウルビーソタイトではこんな感じ。これだと違和感ないですかね。アタスの今年一押しアイテムゲーマーバースキャップ。並べるとこんな感じ。キャップちょっと大きいかな。お互いナイスバルク。ジャガーノートと並べるとこんな感じ。いや、改めて思うんですけど、ジャガーノートほんとすげえなこれ。シルバーサムライとベノムを並べるとこんな感じ。いや、シルバーサムライマジでかっこいいわ。頭部を見てみましょう。こちらは通常顔。スコットらしいキリッとした口元をしっかりと再現。
で、地味にと言ったらあれなんですけど、髪の毛が素晴らしくて、毛流れや毛先の跳ね具合など細かく造形されている。で、サイクロプスの2つ名の由来となったバイザーは、フィギュアのギミック都合、別パーツであって取り外し可能。この黄色い部分は光沢ある黄色の成型色。で、ルビークォーツレンズ赤い部分ね、これは塗装ですね。クリアパーツではない。こちらは食いしばり顔。フィギュアーツの大好きなところの一つに、付け替えてガンガン遊べと言わんばかりにいろんな表情パーツをつけてくれるんですね。これもかっこいい。こちらは叫び顔。ゲーム中を再現した表情であろうが、個人的にはマーブルスーパーコミックス X メン第1巻の表紙のサイクロプスドアップを思い出しますね。リアル視点で着眼するなら校内、塗装及び造形的には若干簡素ではあるものの、さっきも言ったんですけど、ゲームグラフィックに忠実で、これはこれでめっちゃいいですね。上半身、スーツの青い部分、シャドウが吹かれていて、陰影がついて筋肉カットが出ていてナイスな仕上がり。特徴的なハーネスやベルト、しっかりと再現してくれていますね。結構造形細かいですね。下半身も上半身同様、カットを際立たせるシャドウが吹かれていて、筋量の方も問題ありませんね。全体的に素晴らしいバランス。可動範囲、まずは頭部、接続箇所は頭と首の付け根ですね。それを踏まえて、上はここまでいけて、うつむき、ここまでできて、ぐりぐり傾き取れますね。いや、めっちゃ動く。上半身、まず肩および腕なんですけど、バタフライ機構があって、これぐらいの可動域。これぐらいまで引き出せるかな。横へはここまで上がり、ぐるりと一周回って腕の付け根で回転あって、二の腕バイセップスがあり、肘が二重でここまでいけて、手首はボールジョイントですね。このような可動。胴体接続箇所は胸のみですね。これ腰はね、多分可動はありません。で、このハーネスが干渉して可動域狭いかと思いきや、このハーネス、このように上半身のパーツの下に通っていて、このようにたわませることができて、こうすることによって後ろへはこうで、前はそれでもそんなにいかないですね。前はでぐりぐり傾きも取れますね。でこのハーネス戻すときはこんな風に押し込んであげる。下半身股関節に引き出し機構はなし。前はここまでいけて、後ろへはここまでいけて、股割りがここまでできて、ももにロールがあって、このバンドの部分では可動ありませんね。膝はここまでいけて、ブーツでの可動もなし。足首、後ろへはこう、前へはこうで、傾き取れて、つま先可動はあります。付属品いきましょう。まずこちらは、バイザーからオプティックブラストの光が漏れ出した状態を再現したもの。オプティックブラスト部分、クリアのプラ製なんで破損注意。俺が俺自身に宣言する。これお前絶対壊すからな、ほんま。気をつけてても、ほんの一瞬気を抜いた瞬間、その時はやってくる。オプティックブラストシャチュチュエフェクトパーツ。ピンクのクリアで根元に行くにつれて白が吹かれている。バイザーと一体となっていて、このように取り付けます。で、軽いので保持力も結構あって、へたれることはありません。ただこれもね、根元破損注意ですね。こちらは先ほどのものよりブラスト出力が上がって太くなっていて、着弾部分も造形。こっちはさすがに今はいいですけど、単体では保持難しいですね。でもかっこいいぜ。この2つは首のパーツなんですが、先ほど紹介した2つのエフェクトパーツの重みで傾かないよう固定されているというもの。一つが通常で、もう一つが首を前に突き出して射撃を強調したものとなっている。好みで使い分け。手首パーツは握り手の他に4種類左右分付属。しっかりと遊べます。そしてこのような台紙が2枚付属していて、つなぎ合わせることで
メガオプティックブラストの再現ができる。これなかなか飾り映えしそうですね。はい、では終わります。今回も本当にありがとう。バイビー。